はい、どうも皆さん、トライアングルです。というわけで今回なんですけど、皆様先にというかね、たくさんの DM 本当にありがとうございます。その DM で、まあ、かなり分かることがいろいろありまして、まあ小ネタとかね、まあこういうことありますよっていう、もう小ネタじゃなくてもいろんな情報をいただけるだけで非常にありがたいんですけど、クエストってか、もうちょっと音上げるか、クエストのところでですね、この領域調査っていうのがあるんですけど、これメインクエスト4章17話クリアで解放なんですが、こういう領域調査とか、これでどうやらジョーゴとかの幻影メダルが入手できるらしいんですよ。だからその画像にあるらしくて、だから今回からちょっとね、ストーリーの話あるじゃないですか、あれは飛ばしてまた生放送でちょっと聞こうかなと思います。はい、一応もう生放送する予定です。またちょっと日にちは言えないんですけど、多分できれば今月中に生放送ちょっとやっていくので、これから呪術廻戦ファントムパレードの、ぜひ見ていただければなと思うんですが、まずメインクエストもストーリーを飛ばして、もうどんどんクエスト今からやっていきたいと思います。だそのために一応五条先生と今虎杖君をレベルマックスにしたかな。はい、で結構後半かなりきつくなってくるらしいから、まあかなり見応えというか面白いですよってあったので、はい、行きたいと思います。うわー、せっかく、あ、ボイスなしでも行こうか。そうか、野原ちゃんが出てくる瞬間からちょっと飛ばすのはちょっと忍びないんですけど、スキップで申し訳ない。じゃあ行こうか。あー、これはあれか、普通にクエストクリアね。もうガンガンちょっとクリアしていきます。はい、で遅れんじゃねえぞ。はい、でそうだね、クエストまあさすがに7まではいけないけど、結構いけるとこまでもうクリアしちゃおうかなと。まあ基本的にやっぱりそのストーリーをクリアしないとできないことが多くて、特に幻影メダルなんてジョーゴとか早く僕ゲットしたいから、そのためにもちょっとストーリーはもうゆっくり本当はやっていく予定だったけど、もうそうも言ってられなくなったので、あー一応弱点ばっかだね。オッケーオッケーオッケー。マキさんは特に弱点はないけど、まあナナミン2人でいけんじゃないかな。これで多分いけると思う。最後強くなったんでね、3500の、あ、イタドリ君倒せんかったか。ウィークでも倒せん。そうか、もうなかなかきついわけじゃないけど、ちょっとあれだね、普通にレベル上げたらなんか全然勝てるかなって思ったけど、そういうわけではなさそう。はい、オッケー、よし、そして倒していくと、さあ、ちょっと待って、五条先生残り5ターンで帰っちゃうよ。まあとりあえずもう、いやまだちょっと、いやでもいいかも、使っていいのか、ウェーブ2だから。とりあえずもうガンガン使っていこう。じゃあ使っていこう。オッケー。そうだ、なんかさ、この癖でなんだろう、この後にまだボスがあるっていうなんか風に考えちゃうわ。オッケー、今日はこれで勝利します。いいぞいいぞいいぞ。こういう感じでちょっと一応五条先生だけレベルマックスにしてありますね。まあ五条先生やっぱりストーリー進めていく上で、でもなんか花見がすごいきついらしいから、それがすごい楽しみ。あ、花見そんなきついんだと思って、なんか五条先生使ってる人は花見まあ気をつけましょうみたいなね、ありがたいコメントもあったので、いや本当にね、本当にみんなちょっとコメントありがとう。いつもなんかもうガンガン言っちゃってください。なんかね、もういっぱいアドバイス欲しいし、いっぱいこうだよっていうのがちょっと指摘って言い方あれだけどさ、とかちょっと教えてくれたら非常にありがたいかな。どうしようかな。これってさ、スキルってやるか、次のクエスト行ったらさすがなくならないよね。あ、これ、え、これ全体、あ、旋回全体か、これマジでいいな。ちょっと待って、全体行こう、全体。はい、素晴らしい。で、呪力消費が1ってやばいな。あ、じゃあ旋回でいいじゃん、基本的に。痛いわね、強いわね、あなた。まあこれで、じゃああとはもうこれで、まあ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 、よし、はい、さよならです。いや強い、弱点だからね。楽しくなってきたら別にこれでいいか。まあまあまあ、これで全体攻撃して、まあ一応ちょっと使ってみようか、スキル。もうこれウェーブ2だもんね。さあ行こうか。はい、さよならです。そして、虎杖君がちょっと火力が、でも、あ、でもレベル30じゃなかったか、さっき。あ、聞きませんね、僕最強だから。赤打つか、打ってみようか、必殺技。これ別に、え、ちょっと待って、いや、やめてくやめてく。もしくは、え、これってストーリー進んだら、いや多分ストーリー進んでもあれだな。ちょ、これにしよう。ちょ、念のため念のため。これさ、溜まったままよね、おそらく次のストーリー行っても。動けんね、俺。
あ、イタドリくん9レベルか。五条先生だけちょっと異常に強いんだ。あれなんかレベル、イタドリくんレベル上げたつもりだったんだけどね。あー、のばらちゃん大好きよ。あれじゃない今、多分あれ、あの子供が人質に取られてっていうシーンじゃない今のシーンって、もしかして。あれこっちか。あー、これだ、人質。知性ある呪霊が子供を人質に取る。いくぞ。あー、でも伏黒くん、いや伏黒くんの SSR も欲しいな。あ、水晶特性とかもあるんだ、夜と影。まあまあいいんじゃない、悪くないんじゃない。はい、というわけでいきましょう。まあ基本的に推奨だろうが SSR が最強なのは間違いないからね。僕最強だから。さあいきます。もう今日はどんどんストーリーを進めていく回になると思うんだけど、めんどくせえな。ウェーブさんってことは人質の、あ、やっぱりあれか、もう赤とかもガンガン使ってっていいんだね。まあ格好つけさせていただきましょう。で、まあまだ使わない K だ。で、旋回でいいかな。旋回で弱点が、弱点まだだもんね。で、まあカエルに対してまあ普通にウェイク狙っていくか。はい、これでまあ基本的にもうワンパンは一体確定だから。で、まあこういう感じで、ごめんね、聞かないね、僕最強だから、すまないね、悪いね、バイバイ。よし、いいぞ。これが、こいつが影が弱点のやつか。じゃあ僕がどうやら、あ、間違えた。まあまあいいか、別に多分大丈夫でしょ。旋回しなくていいでしょもう、まあ、こっちでいいや、これでいこう。でまだいいや、ボスに残しとくわ。基本的にこれでまず1人は確定でやれるんで、3人で倒せばいい。よーし。これは確かに、あ、来た、人質だ。あ、終わろうか。OK です。じゃああとはもう五条先生が全てを解決してくれます。五条先生ありがとうございます。さよならみんな、バイバーイ。でも確かにこれ見てるとクエスト確かに4章とか3章とかね、5章とか行くともう覚醒させないといけなくなるね。五条先生多分今これレベル30なんだけど、覚醒させたらもっとレベル上げることができるんだよね。確かなんかジョーゴとか花見とか見てると91がマックスっぽいんだけど、そこまでなんかどんどん覚醒させることに、まあ限界、レベルの限界突破をする気はする。あ、てかこれ少なじゃない、相手もしかして。相手少ななんじゃないの。少なだぞこれ、少なっぽいんじゃない。あ、違うか、特急か。ああ、話だけ。一生クリアです。オッケー、まあ、まずはね、まずはこっから次ネクスト。あ、なに、あー、びっくりした。こっからこれが2章の3話までクリアすると呪物収集っていうのができるようになって、強化クエストは2章の11話、これいいよね。でこれが一番行きたい、8章の12話、強敵。ここもやっぱりやりたいから、早々にやっぱりどんどんクリアしていこう。はい、というわけで、あー、今回このステージね、はいはいはい、じゃあ行こうか。いや、ストーリーも本当はゆっくり見たいんだけどね。物語であり敵であり力でもある。イエス、あなたはその意味を身をもって体験できたはずです。ですがまだ始まりに過ぎません。記憶を収集する旅を続けてください。旅はやがて。これナレーターってさ、え、あれ、これ石田明さんだよね。違ったろごめん。石田明さんだよね。いいよね、やっぱり。じゃあいきます。あ、そう、あのさ、コメントでさ、僕さ、ごめん、僕本当に昔からさ、あの、イジチさんのこと僕イチジさんって言っちゃうのよ。本当にごめん。あの、コメントで好きなら読み間違えないでくださいってコメントあって、その通りなんだよね。ごめん。あのね、本当に僕イジチさんをイチジって、なんかね、知ってんだけど言っちゃうの。本当にごめん。だからこれからもごめん、イチジさんって言っちゃう時あると思う。なんかね、言いづらくてさ、イジチって。
だからなんかもう1時3ってなんかパッていっちゃう。ダメだね。でもいかんね、実況者としてなんか間違ったことを言ってはいけないって。スパス、あー出た。あ、なにこれ、派遣開始。なに、ちょっとやってみるか、派遣。はい、なに、あ、これだ、派遣。なになになにこれ、派遣ではキャラクターを各エリアに派遣することで一定時間、あ、一定時間さまざまな、あー、にゃんこ大戦争にゃんこ大戦争だこれは。あまり言わん方がいいのか。派遣準備、はい。で、編成したキャラクターの戦力が高いほど派遣終了時に獲得できる報酬が豪華になります。その代わりあれじゃない、多分ん派遣完了時に稀に呪霊に遭遇しバトルが発生する場合があります。いいじゃん。エリアごとに戦力アップでもらえるキャラクターが違うと。これおすすめでいいのかな、おすすめあります。あ、じゃあお任せで、はい、これでじゃあ派遣行ってくるけど、え、これ大丈夫、これ派遣行ったらクエストで使えないとかある、大丈夫そう、今派遣行ってるので使いませんみたいな、そんなの泣くぞ、わしおじさんが泣くぞ。大丈夫か、 OK、 よし、じゃあ行きます、バトル開始。ちょっとと終わらせようぜ。どこまで行きたいかな、今日第2章第3章ぐらいまでちょっとできればやりたいんだけど、一気にやりたいで、一気にクリアしてきた。でもそんな簡単に多分ね、どこら辺からなんかね、どこら辺から難しくなるんだったっけな。あ、これ生放送で見たところだ、真剣ゼミで出たところだみたいな感じになっちゃったけど、これ生放送で見たところです。知ってますこれ、片付けます。でこれ一応弱点をついていって、まあこれでいけんじゃないかな、まずおい、これで3体で倒せる、 OKOKOK、 まあ弱点つけばね、いけそうだ。さあ次、まあこれでいけるか、別にまあ磁力はもう1しか消費しないからね。これはまだ3段切りで、ここで全体ダメージ与えとく。でまあもうこれも通常攻撃でし、いいでしょう、とりあえず。はい、これナナミンのさ、この技ってさ、選択できないから全体っていうよりなんかランダムなのかな、効かないね、ごめんねなんか本当にごめん、申し訳ないと思ってる。さよなら、よし、オッケー、強敵きたきた、出たー。キノコの、あー、もう使ってこう、赤、次のクエストだと消えちゃうって分かったから、まず赤でいこうか。全てを消し飛ばせ、さよなら、シャーン。意外と長い、よし、もちろん僕最強だから、いい動きしますよ、そりゃレベルも全員30にしといた方が良さそうだけど、まあまだちょっといけるとこまで行こう、つまんなくなりすぎてもあれだしね、サクサクやってもつまんないから。そうか、これバトル編成がまず その前にある場合はバトルがあるよってことか。でバトル編成がなければお話だけだよっていう、そういうシーンなんだね。戦いの今日、あー消えた今日はいきなり強敵、わー出たー、5枚おろし、やっちゃっていいの、5枚おろし、じゃあどうしようかな、ちょっと長くなるかも、じゃあ楽しくなってきた、ちょっとやってみよう、こういうのやってみよう、こういうのやっていこう、ちょっとさ自分にデバフかけていこう。で体術使うか分かんないけど、でちょっともうどんどん、ちょまずバフをかけます、火ダメージアップでバフだ、さらに黒線率アップ、さらに会心率アップ、さらにこれで体術ダウン、体術使わないに、あ、痛いに、大丈夫、まだまだ全然だ、足りませんあ、待って、てかバカ、ちょっと待って、普通に回想スキル使おうよ、忘れてたわ、もうどんどん使ってこう、これまあ骨砕きして、でこうかな、よし、じゃあ行こうぜ。さあそしてうまくコンボを決めて、あ、でもやっぱ硬いね、五条先生との思い出、あれそんな食らわなかったら、五条先生とのね、ヨガファイヤーみたいなのされた、待てヨガファイヤーみたいな、これ待って、回復ってあれ、なんかさ、回復はあれか、そうか、そのキャラがいるんだ、だから多分回復ができません。そうか、回復キャラ SSR で回復キャラっていたっけ、片付けます、まあちょっと体術使わなそうだけど、一応これで、あ、強い、虎杖君黒線出たんじゃない、今黒線出たか、どうだこれで、あ
あギリギリ耐えない、死にますかね私リタドリくん。あとは任せろ。あ、でも終わります。はい、ありがとうございます。いやしかしやられてしまったか。そうだね、そろそろこれレベル上げないともう厳しくなってきたかもしれない。まあでも楽しいからな、楽しいからちょっとギリギリを味わいたい。これでいこう、サクサク進むより。まあ裏でやるんだったらサクサク、いやでもな、裏でやるとしても普通にあの楽しいからゲームでやっていくと思うけど。さあクエストクリア、いいよ。どんどんこれ一応あの赤いやつがなんか赤い玉みたいな、あこの本のやつだと戦闘になんないんだ。なんかその赤いなんか炎みたいな玉あるじゃないですか、あれが一応その経験値レベルを上げるためのやつかな。はい、よし、じゃあちょっと一回レベル上げてみる。そうだね、キャラクター強化してみよう。誰かな、個人的にナナミン好きだからちょっとナナミン上げたいんだよね。ちょっとナナミンでいきたい。でも使いやすそうなのなんかイタドリくんな気がするけどね。やっぱり強いというか火力もあるし、あのストーリーに適してそうだなっていう気はする。はい、ということでじゃあ一回ちょっとメインクエスト行きましょう。メインクエスト、なんかめっちゃプレゼントが溜まってた、ありがたい、優しい世界。あ待って、呪物収集、呪物を呪霊が取り込んでいる可能性もゼロではない。わーいな、津田さんいいな。社長、呪物を集めてキャラクターをグレードアップしよう。ほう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 、グレードアップ、ほうグレードに使用するキャラ。待って、これちょっと後でしっかり調べよう。ちょっと待って、一回ちょこれは調べておきます。はい、で一回まあどんどんクエストやっていこうか。いやーこれは次あれ誰だったっけ、ここのボス少なと、もう一回戦闘あるかな。一応ここ少な出てくるじゃん。で伏黒くんと少なの対決だよね、ここ確か。ってことは少なともう一戦あるかもしれん。心臓をさぐしゃーってやってみたいなさ。あー来たー、少なだー、2戦目レベル上げといてよかった。弱点つけるね。じゃあちょっと弱点使っていこうか。これ相手あれだろうね、五条先生が弱点っていう風になってんだろうね。これ弱点になるようにだったら、いや赤の時に打ちたいか。これ階層スキル、いや階層スキル使うか、もうちょっとガンガン使ってこう。階層スキルはね、で体術使うと思うので骨砕きで、もう一気にいくわ。ここで半分ぐらい削る。ほら、いやー強い強いね。え、効かないね。あれこれ負けイベントかな、これ負けイベントかもしれない。いや負けイベントじゃないよな。これでかなりナナミ強くなってます。 OK、 これレベル上げないと。あんって大丈夫か。まだ全然たまらないもんね。いやーこれもうこれ五条先生帰んないかな。やるか、体術、一応体術予想で、とりあえずこれでいこう。まずはもうやるしかない、これで。うおー !1 万さすが。そして体術ダウンさせて、どうだ体術作るか。まあダメージ怖いな、次怖いな、次もう一発さっきのが来る。もうどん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 体術下げろ、体術を下げ続けろ、いけ倒せ、いけんか、まだほらまだか、やめてください、痛い、線はやばいよ。体術ガンガン下げたのに、いやでもこれでいけそうだ、よかった。でも下げといてよかったかもしれん、下げてなかったらもういきなり終わりか。え、まだある、あーびっくりした、びっくりした、終わりかって言ったからなんか第二進化あるのかと思ったじゃん今。やめてよ、ビビるわ、やめてください。あてかあれなんだ、レベル30マックスだとあの経験値余分にちょっともらえるんだね、多く。なるほどね、よし、じゃあ次が、あでも次話だけかもしれんね、今ので多分最後でしょ大体。あそうだね、戦闘はないわ。でまあ心臓ブシャーってやってみたら、なんかまあ助かったわけじゃないけど、なんか虎杖を死んだことにしようみたいな。そこで次ってことは今日とか、え野球対決とかないよね、さすがに。さすがに野球対決がないとは思うんだけど。野球対決あったらむしろ嬉しいが、さすがにないと。ああ、京都子だね。ああ、そう、違う。あ、ゲトーだ。これ待って、声聞きたい。これだけちょっとストーリー見ていいっすか。
これちょっとストーリーあば危ねちょっとストーリーこれだけ見してこれだけ見たいごめん見たい見るちょっとやっぱりこのゲートの声聞きたいよわざわざ貴重な指一本使ってまで確かめる必要があったかね少なの実力まあ中途半端な手馬じゃ意味ないからねそれなりに収穫はあったさ言い訳でないことを祈るぞメンセドーニョロナグサ逆再生で貴様喋るでない何を言ってるかわからんのに内容を頭に流れてきた規則をリードだできれば文字流してほしいないらっしゃいませ一名様のご案内でよろしいですかはい一名です特急相手しかも生死不明のありがとうございますちょっとゲットオスグルの声が聞きたくてよーしオッケーうっおーパンダだパンダと戦うのあーわーにやばい二年ズだ二年ズにゴジャ先生が入ってるかわいそうなんでこれはかわいそうですそしてなぜか二人いるあだから一応色あれなのかあーこれマキさんに体術やるのはありだけどまあ多分五条先生が倒してくれるんじゃないかな、まあ、一応倒せんかった時のために一応ナナミを用意してうわ強いあもう結構きつくなってきたわこれいきなり強くなってないいい動きだなおっとこれ面白いじゃんやったもうきつくなってるぜちょっといや待ってこれいやまあまあいいかまずこうでいいかマキさん確実に倒しておきたいねこれだったらオッケー倒したちょできれば体術ダウンしておきたかったけどパンダにもあ効かないねごめん最強だからうん僕最強なんだで骨でこれで体術ダウンさせてもうパンダも大丈夫かなさすがにパンダ変身しないよねまだこの時点で俺もチェンジしてこないよねあらパンダくんに赤を打っちゃうかな終わりだパンダくん君は消えてもらいます教え子に赤を打つ先生かわいそうパンダえぐいだろかわいそすぎんだろこれは命がもったいないじゃあちょっと経験ちょっとレベル上げてみるもうちょいいけるかあーこれも見たいなでもちょっとこれはちょっと残酷なシーンがあるからやめとこうまああの絵では出ないだろうけどね、まあ、ちょっと悲鳴とか聞こえちゃうかもしれないからちょっとカットしますはいまあ桜井さんいいよゲトウスグルの声が聞ければいいからあでかこれ全部話あでも翔子あそうこのね翔子その家入翔子が確か回復技を持ってるはずなのよその生放送を見る限りではだからできれば、まあ、SSR の回復キャラが出てくるのが一番いいんだけどあのちょっと回復キャラ欲しいなとは思ってる、まあ、まだいいけどねこっから多分証拠を入れる可能性はあるその今後多分もうちょっと進むと結構もう力でゴリ押しできなくなってくると思うからあこれまだジョーゴじゃなくてエソーとかかいやこれジョーゴか一回ジョーゴ戦じゃないかこれあれ結構これ強いかもちょレベル上げてくるかこれそうだねちょっと強化します今からこれ多分ジョーゴ戦な気がするあれってかあれ間違えましたみんな僕このイタドリくんレベル30にしてたわなんでイタドリくんレベル30じゃないんだろうって思ったいやでもマキさん正直強いからでもまあこっちかまずは虎杖くんかな。もう負けない。でちょっともうグレード強化させちゃおうか五条先生グレード強化いきますスロット解放させてはいまあこれで強くなるこういう感じででグレードアップもできるできるねグレードアップオッケー僕についてこれるかな。これでグレードが2になりましただいぶ強くなるねやっぱりでここはさすがに無理とでその中でもまあこういう感じでグレードアップさせることができるんだけどまだ全然足りないという感じだねナナミンとかグレードアップできるこれ
あーできそうだね。でこっちはできない。でここら辺ができる。まあでもできればこっち解放させたいよね、ちまちまじゃなくて。うん、まあいいかな、これはこのままで。で覚醒とかもあるわけよ。はい、こういう感じで。でもこれはそれこそあの第4章とかのやつでゲットしないといけないから、だから余計にストーリーちょっと進めたいんだよね、これ。やっぱりゆっくりやってると、まあちょっとさすがにできる範囲が少なすぎるので、もう一気にちょっとストーリー、あーごめん、もうちょっと説明を、あのもう一回説明してもらえますか。すいません、みんなごめん、一時停止推奨でお願いしますこれ僕後で動画見るわ、動画見直すわ。今話なんか集中すぎてクレーン出しちゃった相手に合わせた編成をおすすめします。恥ずかしい、ごめんごめん、本当にごめん、今ゆっくり説明すべきだった。編成いきます。はい、まあまあまあ、こんだけ一応全部 SSR だからね、まだ金の暴力でなんとかなると思うんだよね。うん、金と豪運で、結構 SSR4 体ってかなり運がいいとは思うからさ。まあでもこっから回復をどうするかだよな。さあジョーゴだ、まだどうなんだろう、これそんなに強くないジョーゴだと思うんだよ、うん、おそらくね。さあどうしようかな、もう階層使ってもう一気に叩くか。で黒線狙いたいっちゃ狙いたいけど、三段蹴りしとく？弱点はつけんもんね。でマキさん体術打ってこないでしょう。どうしようかな、まあ、回想シーン使って、まあ、一応ちょっと体術対策しとく。でもこれもがっつり攻めようか。弱点をつけんね今回。よし行こう、かっこつけさせてもらうよ。3000なんでこのダメージか。どうだ、体術、一応体術ダウン、さらにどう、一発マックス1770ね。枯れ木中、全体攻撃か。まあでも火力はそんなない今のところは。まあこっからいやさすがに悟空の前にはまだ打ってこんでしょ。どうなんだろう、悟空の前に来るかな。体術はもう来ないと思って、でもかといってな、でもこっちの方がいいのか、多分火力は上がると思うんだよね。クリティカル上げる、いや通常攻撃でいいな。これで2900の、あそうだね、火力はこっちの方が高そうだ。燃やさないで、お願いします、手加減しないで五条先生、全力でやってください、じゃないと私死にまする。旋回、うんこっちかな。ナナミンが結構狙われてる気がする、さっきからずっとなんかこのストーリー中。やめてください、術式がアップしました、死にます私、ヒー火力中だ、熱い、手加減はしてあげるよ、しないで。まあでも必殺技がもうちょっとでみんな打てそう、一気に。まあでもその前に倒せそうだけどね、さすがに今のところは。おお黒線きた、いいね。そう黒線が来るとやっぱりかなり強いな。やべえ、黒線率アップさせるべきだなこれ。まああの今回、まあ、最初開幕いや強いよ、待ってこれ死んじゃう私、やめてお願い、ナナミンを倒さないで、だからさっきからずっとナナミン狙われてる、やめて、なんでそんなナナミン狙う、やめてよ、ひどい、そんなあなたには赤です、終わりです、はい、さよなら、バイバーイ、術式判定、さようなら、ははジョコくん、バイバーイ、よーし、オッケー、これ今後あれだよね、この五条先生だと赤だけど、青を使う五条先生とか、紫使う五条先生とか、無料空所の五条先生とかあるのかな。無料空所出たらどうなんのって感じだけどね。まあそっからね、いろいろ新しい五条先生とかも多分追加されるんだろうけどさ、楽しみだね。もうキャラクターがいっぱいいるからね、本当にそのキャラクターだけでも、死滅回遊編のさキャラクターもいるし、あのそれこそまあ五条先生にもいろんな五条先生できるじゃん。でマキさんだってさ、別のマキさんとかいろいろできるしさ、まあ、それこそ鹿島とか高場とかね、あの石氷とかさ、まあ、いっぱいできるし、もう無限にキャラいるからな、楽しみだねこれからも。あ強化クエスト来た、これちょっと説明見てみようか。強化クエストこれだ、やっと解放された。
いやでも領域調査なんだよな、僕が行きたいところは。これちょっとちゃんと見よう。あトゲくん強化クエストでキャラクターや、あーなるほど、階層の強化に必要なアイテムを集めよう。これだいぶ大事だぞ。なるほどね。まああのよくある赤イベントとか、これが多分経験値かな、これ。うーん、まあどんどんやっていくと、こういうのがゲットできますよーってやつだね。いやこれはマジでいる。オッケーオッケーオッケー、よかった。マジでクエストは進めといた方がいいねこれ。じゃあメインクエストいきましょう。今第2章の12話、第4章の17話まではなんとか、まあ今日はちょっとさすがにいけないけど、もう一気に今日明日でも一気にいきましょう。はい、というわけで、じゃあこれもう一回、これもう一試合じゃないか。本気のジョーグじゃないこれ。いや本気のジョーグに勝てる気しないよ先生。先生本気のジョーグに勝てる気しないけど大丈夫かな。ちょっと勝てるかわからないな、おじさん。怖い怖いな。ちょっとドキドキなんだけど。ジョーグだよね。うわージョーグの本気ジョーグ、おそらく。どの程度背景同じ。なんか止まった？びっくりした、びっくりした、止まった。領域展開、領域展開スキルを発動すると術者に有利。もしかして、これ五条先生ももしかして領域展開やる？やっちゃっていいな、打たなそう。やばい、なんかふわふわ出てるよ。大丈夫かな、発動あかん時に打つべき。いや違うな。うーん、楽しくなってきたで。いやこれ一回あげよう。まあ、まず多分これ長い戦いになるから、まず上げよう。上げてから、そうだね、ダメージアップさせて、で国戦率アップ。もう国戦率アップはかなりちょっと虎杖君必要だと思ってるので。いやーやめて、熱い、もっとやばい。そうかんで、しかも無加減あれなんだよね、無理なんだよね。なるほど、じゃあこうして、いやこれ回復証拠いるかもしれんね。回復役がいないのがかなりきつい気はする。いけませんね。これでいいか。薬草ないの、アモールの水とかないの？ねえアモールの水ないの？ねえアモールの水ちょうだいよ。いきなりそんな外観鉄線打ってくると思わんやん。でしかもこれ多分定数ダメージじゃないの、外観鉄線って。あーマークさん、あとは任せろ。まずい。まあこれはもう一回ここだな。弱点つきたいんだけどね、弱点がないんだよね。ガマ玉剣、ガマ当てるか、ガマかな。いけませんね。アモールの水、アモールの水持ってきてくれ誰か。国戦発動せず、国戦発動しないな。でガマ120、スタンってなんだ、スタンって。あーなんかスタン強いな。一旦あれか、猶予ができた。でもこっから耐えれば玉剣いけませんね。一気に必殺技は溜まってくるので、玉剣こっから玉剣が使えるようになるのか。一旦ちょっと待たないと。あーナナミン、ナナミン、なんでそんなナナミンばっか狙うの、ひどい。あーようやく終わった。オッケーオッケーオッケー、もうガンガン攻めるぞ。で、あ、ちょ待てまずこれで、必殺技の時に発動したいかな。階層はこれあえて一回貯めるか。貯めよう、これ貯めるわ。で玉剣ダメで、これだね。オッケー、さこれでいける。まず、必殺ゲージもさらにアップして、ここで一気に大ダメージを与えられる気がする。よし、いいぞ、半分まで、半分、いやーやめて、ナナミンさよなら。これ後ろから狙われるとかある？なんかナナミンが異常なほど狙われるんだけどさ。階層スキルの赤で、さらに階層スキルの黒線で、玉剣いこう。待て、玉剣でいいね。で次伏黒くんたまるからいくぞ。術式判定これで1万何本くらい、1万何本いくでしょ、さすがに。階層もさらについてる。9000か、1万いかんか。で非ダメージアップの3400の1980、さらに2067、そして連携必殺、うわかっけー。3037、1万9000、
よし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 、一気に上がってきたぞ。やるぞ。で玉剣で次必殺技打てるから。はい、今がチャンス。やばい、もう帰っちゃう。五条先生、このターンで五条先生帰っちゃう。待って待ってくれー、五条先生が帰っちまうよ。みんなやばいやばいやばい、待って、五条先生帰る、五条先生これで帰る、帰んないで、五条先生お願い、やめて、これでなんとかなんとか次倒せるくらいに、プロッチ、ねえ、いいぞ、1700、帰らないでー、あと頑張ってね、今がチャンスだ。一番大事なところだぞ、五条先生。出番だ、食っていい、行くか、やるか。これ倒せんのか、やめて、いただき耐えて、よしよし、二人危ない、よかった、オッケーオッケーオッケー、よくやったよかった、ナイスナイスです。なんとかここで倒せんか、もうちょいいける、あとちょっと、よけいけ、これ出して耐えろ。あっ、てかなんで僕今玉剣出した、倒せー、よーし、動けんね、俺。危なかった、マジで危ねえ今。無力値見れるかも、ちょっと見ようか、これなんだよこれ。これが領域展開。術式を付与した消毒領域を磁力で周囲に構築する。国長先生帰っちゃう。領域を広げるのはめちゃくちゃ磁力を消費するけど、それだけ利点もある。一つは環境要因によるステータス上昇、ゲームのバフみたいなもんだね。もう一つ、領域内で発動した付与された術式は絶対当たる。ここに来たのは半分たわむれ、殺せぬならそれはそれで構わんと思っていた。だが突きつけられたこの悲願の差を、ジュリーとしての新たな人間としての救治が到底受け入れられん。領域に対する最も有効な手段、こっちも領域を展開する。同時に領域が展開されたとき、より洗練された術がその場を制するんだ。領域展開、無料空所。何が起こった、わしの領域が押し負けたのか。何も見えん、何も感じん、違う、何もかも見える、全て感じる、いつまでも情報が完結しない、ゆえに何もできん。ここは無加減の内側、知覚、伝達、生きるという行為に無限界の作業を強制する。皮肉だよね、全てを与えられると何もできず緩やかに死ぬなんて。でも君には聞きたいことがあるから、これくらいで勘弁してあげる。さて、誰に言われてここに来た。これが呪術師最強、生き物としての格が違う。早く言えよ、払うぞ。言っても払うけど。っていうか呪霊って会話できんだね、普通すぎてスルーしてたわ。
つおった。ごめん、嘘、やられそう、ヘルプ。逃げられた。気配を消すのがうまいな。火山頭よりよっぽど不気味だ。このレベルの呪霊が徒党組んでるのか。楽しくなってきたね、ユージ。っていうか、みんなにはあれに勝てるくらい強くなってほしいんだよね。あれにか。ちょっと予定早めて、これから1ヶ月映画見て僕と戦ってを繰り返す。その後は実戦、基礎とその応用しっかり身につけて交流会でお披露目といこうか。はい先生。交流会って何？言ってなかったっけ。このあと京都校か。随分と穏やかな領域だね。ジョーゴはどうした？ゲト瀕死。花見が助けに入ったから多分大丈夫じゃないかな。無責任だな。君が焚きつけたんだろう。噂をすれば。ジョーゴ、花見、無事で何より。どこをどう見て言っている。体がないのだぞ。それで済んだだけマシだろ。これで分かったと思うけど、五条悟は叱るべき時、叱るべき場所、こちらのアドバンテージを確立した上で封印に臨む。決行は10月31日渋谷。詳細は追って連絡するよ。いいね、マヒト。異論ないよ。狡猾に行こう。呪いらしく、人間らしく。マヒトも来た。やっぱり無料空所かっこいいね。はい、ということでこれクエストクリアで、これは最後話だけなのかな。いや違うな、これバトルっぽいかな。バトルっぽいね。まあとりあえず今回は、第2章の、まあこれが多分終わりだと思うんだけど、で次第3章ですねに行く感じなので、また次回はこれとさらに第、3章からもう一気にやっていきたいなと思います。できれば次回ってか次の日に、明日とかになると思うんだけど、まあここまで行きたいかな。メインクエスト4章17話。でもこの感じ見てるとちょっとね、強くしないといけないね。うん、であとやっぱり回復薬入れるべきなのかな。でさらにそっから回復薬と、まあもちろんレベルも上げてだね。それをちょっとやっていかないといけないから、覚醒させて強化クエストとか、まあ呪物収集とかいろいろやって、ちょっといろいろ集めていきましょう。はい、 いやこれはね楽しいわ。でさらにこっからあれでしょ、まあおそらくだけど、まあ、まだだと思うんだけど、オンラインとかも多分出てくると思うのよ。うん、おそらくね、オンライン、さすがにずっとオフラインっていうのは今の時代でありえないから、まあオンラインとかになってくると思うので、それまではちょっとメインクエストとかね、イベントちょっとガンガンやっていきたいと思いますので。どうなんだろうね、この強敵の方でさ、これでもうなんかオンラインとかそんなんじゃないよね。わかんないんだよね。ちょマジで楽しみだ。あの事前情報あんまり、事前情報っていうか今のあんまり情報見てないので、見ようかな。よかったらちょっといろいろね、コメントとか、あと DM ですね。DM の方でちょっと教えていただけたら嬉しいです。はい、というわけで、じゃあ今回この辺りで終わりたいと思います。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。じゃあ皆さんお疲れ様です。バイバイ。